ちょっと変わるんですけど、ナオコさんいいですか？一つ質問して。で、今回そもそもこれ、ナオコさんが大絶賛、本当に変わったっておっしゃったから、実現した回なんですけども、今実際この動画で、いや、僕ね、ナオコさんのプレイ見たことないから、散々話聞いてるのに。ただ、先ほどね、動画見ても、こんだけ変わるんだってなってくると、逆に、ナオコさんすごいキャリアあるじゃないですか。で、変わったときに、求められる技術が変わってくるんだとか、フィジカルとは別の新たな課題と向き合う必要も出てきたりはしませんでした。そうですね。自分の経験上かもしれないけど、やっぱりフィジカルって、やっぱり今までって、筋トレとか、いくら体幹だなんだっていうのは最近までやってたけど、やっぱ全然違う次元のものなので、そう、感覚的なことってやっぱ言われないと気づかない。やっぱ、青木さんもおっしゃったように、気づかないから、違うところにもっともっと注意を向けないと変われないから、そこに注意が向けられたら当然、意識も変わるし、意識も変わるとプレーも変わっていくんだろうと思うので、全然必要っていうか、全然違うものだと思います。ね、そうした時に結構その動きが変わったりとか、フィジカルが変わったりとかすると、一時的な技術の喪失みたいなものが起きてしまうことって結構あって、で、その時に本当はいい方向に行ってるんだけども、だそれは自分の感覚が研ぎ澄まされてる選手ってそれがいい方向だって気づいてるんだけども、それがない選手って結果でしか見ないから、そうするといい方向に行ってるはずなのに、結果と外から見たら、でも結果、ちょっとしたミスが増えてしまうだってとか、もしくは早すぎてしまって通り過ぎちゃうだって、極端な話になってしまうと、これダメじゃんって判断しかねないんですよね。そこ、極端な、例で言っちゃえば。で、時に、その指導者でもしても、この練習ダメじゃんだってとか、評価する、してしまう人もいて、そこはやっぱりその修正能力、前のね、別の回でも、直子さんの修正能力について聞いたんですけども、そこの修正の仕方のポイント、もし直子さん的、もしくは、あと、その後、青木さんの方からも、もしアドバイスがあったら伺いたいんですけども。結局それって自分のイメージと体がその一致してない体じゃないかなって思うんですよね。だからそのプレーのできる、実際にできる動きと自分のイメージをうまく一致させていくっていうところで、できるかできないかっていうのを判断させていくっていうのが重要かなと思うんで、それはビデオで見させるとか、もっともっとこう、言葉で言って、いや、できてるできてないとか、乗ってる乗ってないとか、早くなった遅くなったとか、っていうのを、やっぱ自覚させてく、するっていうのはすごい大事かなって。でもできなくなったんじゃなくて、実際いい方向に行ってるわそけこだ。なんですよね。そうそうそう。それをもっとやっぱ自覚わかんないと、修正は不可能だと思うんで、ですよね。自分の感覚。そうですね。そう。だからその感覚が良くなってるってことに向けないといけないんだけども、例えばいつも伸びすぎてしまったら当たらないわけじゃないですか。伸びてることいいはずなんだけども、そこで伸びているってことじゃなくて、ミスしてしまったっていう事実の方にミスして着替えてしまったら、せっかくのいい変化がもったいないんですよね。それはその距離感とか、それは視覚なのか。っていうところで。課題をやってる中でも、絶対に分かんなくなるんですよ、途中。これ、すごい面白いんですけど、やっていけばやっていくだけ、みんな分かるようになると思うじゃないですか。やっていけばやっていくだけ、途中で分かんなくなるんですよ。そこがすごい大事で、多分渡辺さんとかおっしゃってたのは、多分発達の U 字曲線のことの話だと思うんですよ。要は、パフォーマンスっていうのは、右肩上がりではなくて、赤ちゃんの、歩きも最初自動歩行出るんだけど、自動歩行消失して、その後に歩くっていうことが出てくるんで、要は、パフォーマンスって一回必ず U 字で落ちるんですね。で、落ちてる段階で、じゃねえ、こうじゃねえっていうふうにいろいろやって、
で、そこで内部モデルっていうものと、外部情報とのそれをこう交互にこう行くことによって、自分のそもそも持っていた運動のレパートリーが変わるんですよ。うん、でそこのレパートリーが変わってきたことによって、今までのレパートリーとどっちがどうなのっていう、そこのせめぎ合いの問題で、で今までこうなるはずだったのに、ここのレパートリーが変わっちゃったことによって、これで合ってるのっていうところが、その U 字曲線の下がってるところなんですね。うん、だから必ず統合されてるときに下がるっていう形になります。うん、なので、その場合は、一回、センソリーの方に一回戻す、もしくは、訓練でやったことに対して、じゃあこれだったらどうなりそうなのっていう、要は予測をさせるんですね。その時にプレイはさせない方がいいです。うん、のはこっちが変わってるので、こっちが変わってることによって、こっちとの整合性が合わないものに、こっちをどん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 やらせるんではなくて、じゃあこうなったらどうなりそうかっていう予測をどんどんさせていくんですね。うん、何回も言ってるんですけど、こう斜めの方、この時だったらこうなるよね、この時だったらこうなるよね、みたいなところを、じゃあ今こうなってるんだから、こうなってるってことはどうなりそうなのっていうことを言語化することによって、運動イメージが働きますよね。そうすると指令内容がある程度、フォーカスがかなり、スポットが細かく向いてきますので、そうすると今までこういう感覚でやってたのになっていう感覚が遮断されて、新しい、よりいいだろうと思われる運動イメージのみに向いてくるんですね。で、そうすると、そこからじゃあこれに担う感覚を拾うようになってくるので、運動のフィードフォワードとフィードバックが成り立つっていう形になってくるんじゃないかなと思います。なのでトレーニングしてると途中でみんな一回分かんなくなるんですよ。うん、そうで分かんなくなってきた時にじゃあどうっていうふうにまたクエスチョン出すんじゃなくて、ほらまたかかとこうだよ、こここうだよって一回再学習もう一回させた後にどうっていうふうにクエスチョン形式でやっていくっていう形でやると、なんか、ここはこう変わったんだねみたいなところが納得できるようになると、やりやすくなるかなというところです、ね。なので、多分 U 字曲線の時に、フィードバックをどんどん入れすぎると逆に悪くなるので、